个女儿生气，或者甚至打她。そうですから親が健康な状態にいないと子供の自立というのはとても難しくなります。所以父母亲如果自己本身不够健康的话，孩子要独立是有一点困难的。ですから引きこもりの、支援のためには引きこもりの子供だけではなくてその親に対する支援サポートがとても必要になる。所以，当我们在援助这个简居族的时候呢，不是只有孩子而已，这个父母亲的这个帮助父母亲是一个很重要的课题。思春期の成長にとって、社会性を、獲得するとても大切なことですね。另外一个重要的议题就是获得这个社会性。社会の中で行動する規範意識が必要です。也就是获得这个社会规范的意识。それと、コミュニケーション、人間関係能力が必要です。还有沟通能力跟人际关系的能力的获得也是很重要的。引きこもりの思春期の子どもたちは、とても親しい親友とは仲良くなります。很多的简居族其实他可以跟他很好的就是很好有好朋友，那他只有能够跟他的好朋友有很好的关系。私の12歳の娘は3人の仲良しグループがいますね。我的女儿有3个很要好的死党。その3人の女の子たちはいつもしてとても仲がいいんです。那3个人就是跟那3个人每次都4个人连在一起这样子。だけども学校に行けば教室の中にたくさんの友達、同級生がいますよね。可是当他们去学校的时候，就会有很多各式各样的同学嘛。で子供たちにとってそういうたくさんの友達っていうのはそれほど仲良くないですけれども、でも同じ仲間なんです。对他们来讲，虽然这一些其他的同学呢，不是很好的亲友，但是他们也是朋友，那也有一定的好的关系。社会性が遅れている引きこもりの子どもたちは親しい関係は大きな問題なんです。对于简居族来讲，如果这种很亲密的关系是可以的。だけども一番苦手なのが、ちょっと離れた、遠くの、友達との関係なんです。那对于他们来讲，困难的是跟他们有一点距离，或是那些比较远一点的这些同学或者人这样子的关系是比较困难的。学校で休み時間、お昼の時間、友達同士と一緒にご飯を食べたり、一緒に遊んだりしないといけないんですね。通常我们在学校午休的时间或者是休息的时间呢，我们大概就是要跟跟自己的同学玩。引きこもりの不登校の子どもたちは基本的に学校が嫌いではありません。学校好きです。简居族或是不登校的孩子，基本上他们并不是讨厌学校，他们也是喜欢学校的。だから、授業中は不登校の引きこもりの子どもたちは全然問題ありません。楽しむことができます。所以其实，在真正在上课的时候，对于简居或是不登校的孩子来讲，是没有任何问题的。なぜならちょうどこのような状況で先生がお話をして子どもたちは座って聞いてるからね。为什么呢？就是因为就像现在这样子，老师在上面讲课，然后大家通通安安静静的坐在下面听，所以这个对简居族或是不登校的孩子来说是没有任何问题的。だけど休み時間とかお昼ご飯の時間は友達同士の自主的な人間関係を作らないといけません。但是在休息时间的时候呢，这个孩子之间他们会自主性的开始有联系自主性的接触。それが一番苦手、それがうまくいきません。就在这一个时间，对他们来讲是最困難的。これはね、面白いですよね。普通の子供たちにとっては授業中は面白くなくて休み時間が一番楽しいですよね。很有趣因为对于一般的孩子来讲，是上课很无聊，然后下课很有趣的。それが逆転してしまう。结果它是颠倒的。親子関係の変化ですね。これは一応続きましょう。はい。これは先ほど言いましたけど、子供の頃は、
孩子小的时候呢，父母亲是对着这个孩子的。だけども思春期になって子供が自立すると親が離れていきます。但是到了青春期呢，孩子开始独立，开始独立的时候，父母亲就要离开。児童期から思春期、青年期の変化というのは、決まった時に起こるわけではありません。自然にだんだんと変化していきます。当然，从儿童期进入到青春期这样子的一个阶段，不是说到了哪一个时期就变成那样，而是它会在当中慢慢的转换。ですから親にとってこの方向を逆転するのは難しいんですね。児童期の頃はこっち側向いてる。でも思春期になるとこっち側向くわけです。所以对于父母亲来讲对他们方向性的转换是困难的，就是那个箭头的转换，这个方向性的转换是困难的。ですから、子供の成長に合わせて、親たちはこっちからこっち側にねシフトしないといけない。所以父母亲其实是要随着孩子的成长，那个方向是要改变，从向他变成向另外一边。親が心理的に元気であればこの切り替えは楽です。簡単にできます。如果父母亲他的心理是比较健康的话，那他的转换是很容易的。ですけれども、親が大きな不安を抱えていると、こっち側のことができません。妻がこっち側向いてます。但是父母亲如果内在是有焦虑的话，他就没有办法，他就会一直看着小孩。ですから日本では子供が20歳を過ぎても親が一生懸命こうやってる子がたくさんいます。所以在日本呢，很多的家长即使孩子到了20岁，他还是这样子一直看着小孩。子供が成人して結婚してハネムーンに行っても親が一緒にくっついてくる。そう思います。所以即使孩子长大了，然后结婚了，然后去蜜月旅行，那个妈妈还是跟着小孩。それからこれは母親と父親と子供の三角関係について考えてみたい。这个是爸爸妈妈跟小孩的三角关系。子供はお母さんから生まれてきますね。孩子当然是从母亲生下来的。ですから子供がまだ小さい頃はお母さんと子供が近くてお父さんが遠い。これはよくあることです。所以我们看到孩子还很小的时候呢，当然孩子跟妈妈是比较近的，那爸爸是稍微有一点距离的。で、子供は家族の中で、成長しますから、そのような関係で子供は問題なく成長できます。因为孩子要在家，大部分刚开始的时候是在家里成长的，所以这样子的关系并不会有问题。だけど思春期になると子供と親は離れてきます。但是到了青春期呢，孩子就要跟父母亲有距离的。でもこのシフトはお母さんにとってはとても難しいですね。但是这样子的一个转换对妈妈来讲是有一点困难的。人間誰でも、親しいパートナーが必要です。人是很需要这个亲密的伴侣的。日本でよくあるパターンを説明します。我解释一下日本常见的 pattern。結婚して子供が生まれるまでは夫婦と仲いいです。結婚之後呢，还没有小孩的时候，夫妻关系是非常良好的。だけれども、子供が生まれるとお母さんが子供の方に行ってしまいます。但是当孩子一生出来之后呢，妈妈就会到这个孩子的身边了，所以夫妻就分离了。で、お父さんは一人孤立してしまいます。爸爸就一个人，好像被孤立一样。夫婦2人だったらとても仲いい性的な関係もありました。当只有2个人的时候，2个人也有很好的性关系。で、お母さんがこっちに来てしまうと、お父さんは性的にも非常に不満足です。当妈妈把所有的重心放到孩子的时候呢，对父亲来讲，这个性的满足度也会不满这样子。ですから、お母さんは子供を育てるのにとても疲れています。ですからもう